すする TV。 ゼレゼレ、どうもすするでーす。毎日ラーメン健康生活ということで相変わらずやってるんですけれども、西早稲田の隠れ名店はこちらです。ドン都電荒川線早稲田駅から徒歩2分のところにあります岩鉄さんにお邪魔してます。こちら岩鉄さんは大阪の名店である麺鉄さんで修行された店主さんが営むお店です。関東ではあまり馴染みのないマグロを使ったしび節で作った塩ラーメンがいただけるということで、学生が集い飲食店の入れ替わりも激しい早稲田で5年続いているお店ということで、これはね、期待できるんじゃないでしょうか。早速、すすりに行きましょう。レッツゴー。さあ、ラーメン岩鉄さん、初決戦です。今回は、しび塩ラーメンをプッシュしました。早稲田周辺は、ほぼほぼ迷わずに歩けるなと思いながら待ってるなー。こちらが、岩鉄さんのしび塩ラーメンです。うほい、透明度の高いスープに、マグロの切り身が入っている。これは、落ち着きのある美味しさが楽しめそうだぞってことで、いただきます。さあまずはスープから。めめい、口当たりはあっさりというよりはさっぱりで、メインの鶏を感じつつもそこに昆布やしび節などの魚介も加わり、芳醇な旨味をルアーボールでゲット。ではお次に麺とご対面して。はい、すするラリー。つるりと喉越しの良い麺でさっぱりとしたスープの味わいも相まり、すすりやすさをスピードボールでゲット。噛むと歯ごたえもしっかりで風味も良いので物足りなさも感じず、スープの持ち上げもバッチリです。さて今度は大きな大きなチャーシューをガブリ。ジューシーかつスモーキーな風味もあり、こちらもハイクオリティで素晴らしい。噛めば噛むほどやみつきになります。ではまた麺に戻り、ネギの小気味良いアクセントを合わせて楽しんでると、いよいよマグロの切り身が登場。食らってみましょう。バラーン。提供直前にフランベされていて、凝縮されたマグロのジューシーな旨味をフレンドボールでゲット。大葉に乗せて食べると後味がさっぱりとなり、これまた最高です。てな感じで豊富なトッピング軍団に舌鼓を打ちつつ、芳醇な旨味を堪能しまくっていると、気がつけばスープを完飲。本日も完食です。大変美味しくすれました。余裕で全部飲み干せちゃう上品な旨味の一杯でした。それではごそれ。はい、ごちそうさまでした。いやー、岩鉄さんに行ってきたんですけれども、うまかったですね。スープのメインは鶏で、そこに昆布やしび節などが加わり、あっさりな口当たりなんですけども、うまみは芳醇で上品さもあってね、めっちゃ美味しいラーメンでした。平皿で湯切る麺はつるりと喉越しのいい中細麺で、滑らかなすすり心地で噛むと歯ごたえもしっかりありました。豊富なトッピングもすごく魅力的で、個人的にはね、マグロの切り身が特に美味しかったです。提供直前にフランベしているので調理風景も見れてね、楽しかったですね。他のメニューも少しシェアさせていただいたんですけども、個人的には丸腸そばがかなりいい感じに美味しかったです。今度また岩鉄さんに行った時は丸腸そばとご飯の組み合わせで食べたいなと強く思いました。ごちそうさま。それではするの公式キャッチフレーズ、岩鉄さん、マスターボーリアー岩鉄。